私は今社会人3年目で、入社当時から気になっている人がいます、相手は既婚者で16歳年上の上司です。何かあるとすぐ心配してくれたり、褒めるときに頭を撫でてくれたりします。私は周りから子供っぽい扱いをされることが多いので、子供的に見られていると分かっていても、ついドキドキしてしまいます、最近ではさらに好きになってしまい、自然と視線が彼に行ってしまいます、仕事内容の都合で転職を考えていて、辞める際に好きです、嘘です、大好きです、振ってくださいと告白したいと考えているのですが、どうしたらいいでしょうか。こんな風に考えてるんですって。やめなさい。え、たくはっきり言ったね。やめなさい。ダメ。 まずもう人の好きな人にケチつけるというか、難癖つけるのは大変申し訳ないけれども、その上司の人をうかつすぎる。おー、なるほど。その部下に対して、そのまあよくご本人もね、子供扱いされがちですって自覚はあるのかもしれないけれども、あの部下だからといって、おいそれと女性の頭を撫でてはいけません。なるほど。あの身体的接触というのは、たとえあの上司であろうとも、あの職場の同僚であろうとも、やはりあの異性であれば、あの計らずもこうして人の心を動かすことがあるわけですよ。そしてその身体的接触をした側に何もその体がないにしても、こうして受け取られることがあるわけですから、既婚者でかつ上司という責任ある立場であれば、その彼はちょっと迂闊すぎるね。確かにね。実際こうしてね、悩んでいるわけだから、これでさ、例えば彼女が彼に気持ちを、そしてまあ振ってくださいというところで、伝えるのは、もしかしたらその彼女本人はね、あなたは楽になるかもしれないけれども、もしかしたら、まあ相手も男性ですから、難しいっていうか、ちょっとめんどくさい展開っていうのも考えられなくはないので、黙っているのはしんどいかもしれないけども、あなたはそれはそっと胸にしまって、こういうことあったなぐらいの思い出にして、新しい職場に進んだ方が俺はいいと思うね。また新たな出会いもあるでしょうしね。いや、逆にさ、タクちゃんがね、全くそんな気持ちもないのに、タクちゃんをずっと見ている人がいたとして、その人がまあその仕事を辞めるとかっていう時に、好きです、嘘です、大好きです、振ってくださいって言われてさ、どう答えたらいいんだろう。そっか、ありがとう、頑張ってね。なるほど、もうはっきりと、もうだって責任持てないでしょ、その人の気持ちに。そうね、振ってくださいってすごい言い方だけどね。まあそれで気持ちのね、踏ん切りがつけられるんだろうけれどもね、僕はおすすめしないかな。なるほどね。お互いのためにも、パキッとこうね、ここは切り替えて。そうです、立つ鳥跡を濁さずとも言いますから。濁さずにね、なるほど、情を残すというのが一番辛いです。なるほどね。人間関係においては、